帯締めをやった後は最後の帯揚げです。はい。で、帯締めをキュッとやったら、この最後の下に巻いた仮紐も取って OK。ふわっとしてます。で、帯揚げをリボン結びほどきます。で、これはですね、まず右から半分半分ね、4分の1、4分の1っていう感じで、こんな感じ。だいたいで、ここの先を先にきれいに合わせて、右で持ってピーンとしながら右手で持ってそっちの方整えます、ね。はい、整えたらこれをひっくり返します。こうなってるのを今こうなってますね。これをくるっと山が上になるようになりますよ。で、こうきれいな方が上で、ここでここにねついてるクリップで留めておきます。同じく左もです。半分半分で折ります。左で持って、これはやり方やりやすいようにしてください。とにかくだいたいきれいにしてからこれをくるっとしますね。まあきれいかな。で、このクリップ外して最後ですね。これが大事ですよと。優しい気持ちでやります。同じく左を上にして一回からげます。で、出します。優しい気持ちでやりましょう。で、ここ結構綺麗かなみたいな流れを作ったら、ここに人差し指を入れて待機。この左手は輪を作ります。で、この輪をくるっと輪を作って、ここを中を通します。出しましたよ。で、人差し指はまだここにいます。で、優しい気持ちではい大体できたかなという大体ですよ、私は。大体ここ見える部分がちょっと綺麗になればなと思ってます。で、ここの残った部分は中に入れて、これも中に入れて、で、最後にこの真ん中もお好みだとは思うんですけど、出しすぎずちょっと入れる方がかっこいいと言われているようです。で、最後にちょっとこのシワを取って整えて、このねシワをちょっと指を入れて整えて、ここも整えて、あらあんまり見えてませんよでも大体いいでしょうということで、完成です。こんなところです。あらこれで完成です。ちょっと曲がってるかしら。ご愛嬌ということでありがとうございました。バイバーイ。